皆さんこんにちは、大地です。それでは早速ですね、今回はタイの料理についていろいろ語っていこうと思います。ここはですね、寮の食堂です。この寮の食堂って言っても、まあ僕の寮じゃないんですけどね、もう僕の寮とか、まあ近くの寮とかはですね、もうたくさんの、まあ、美味しいタイ料理があるんですけどね、それでもちょっとここの、食堂のこの料理はですね、もう一番うまいですね、僕が今まで見てきた中で。そしてこの料理なんですけども、これまあ見たらわからない人も多いと思うんですけど、これは、ガパオです。まあ一番有名なんじゃないかなって思うんですけど、これはまあ、辛いですね、普通に頼んだら。ですけど、まあちょっと辛くないようにいろいろ説明すると、僕なりのやり方でその店員さんに言うと、これはまあ一番うまいやり方のガパオです。そして普段はこの卵乗ってないんですけどね、まあ料金をちょっと上げることによってこれがついてきて、そしてこれとライスとこのガパオ、これは最高ですね。でまあさすがにこれだけじゃちょっと物足りないんでね、ちょっとそこのセブンイレブンでこの麦茶でこれ買ってきたんですけどね、まあこれがあれば、これとあとすぐそこの水はただで手に入れるんで、この水、まあ、これがあればもういけちゃいます。辛くてもですね、辛くても、でもまあちょっと辛すぎるなっていう思いもあるんで、まあ入れない方がおすすめです。でちょっと食べてみましょう。もうお腹も空いて、はい、さっき授業も終わってですね、もう本当腹ペコですね。今は12時45分。これはもう本当にもう昼時のランチって感じです。いただきます。暑い。あーけどうまいですね。これは、ね、本当にこの上からちょっと醤油でも垂らしてみたいと思うんですけど、まあこれがいわゆるタイテイストってやつですか。そんな感じですけど、いいですね。箸も欲しいですね。ちょっとぐちゃぐちゃになっちゃう、ちょっと食い方がちょっと綺麗じゃないんですけど、はい、もうこの料理はですね、もうこの店を知ってからですね、もう週4ぐらいで通ってますね。週4、もう多い時は週4で、はい、もう週2以上週4以下って感じですね、はい、まあ安いし、まあ、値段なんですけどね、40バーツです。40バーツ、普通の食堂に比べるとまあですけど、まあ40バーツですよ。40バーツ、日本円で言ったらまあいくらですかね、まあ150円以下です。150円以下で、この量ですね。見た目よくわかんないと思うんですけど、結構多いですよ。これこのライスとかイチゴぐらいあるんじゃないですかね。に加えてこの量、最高ですね。これが30バーツですよ。30バーツ、これが30バーツで、これが40バーツ、もうすごいですね、値段が安いですね。これはまあ日本のものですからちょっと高いような気がしますけどね。まあ長らく麦茶飲んでなかったんで、ちょっと今日は久しぶりに飲んできました、はい。でまあ今回はこれだけなんですけど、次は料理じゃなくてちょっとタイの場所について語っていきたいと思います。それでは、今回もどうもありがとうございました。